はい、こんにちは。元機関投資家トレーダーの堀江です。9月6日の夜にですね、アメリカで雇用統計の方が発表されました。で、雇用統計の内容自体はですね、決して景気後退を意識させるような内容ではなかったんですけれども、そのため最初はですね、こちらが、雇用統計発表時の相場の変動なんですけど、上昇というね、反応だったわけですね。ところが、そこからですね、戻り売りになってしまいまして、非常に大きく下落しました。ナスダック100先物は前日比 2.66% 安という下落率で、日経平均先物ですよね。日経平均先物なんかはもう 3.33% も下落してしまいました。で、今後のことについてですね、ちょっとこれからお話ししていきたいなと思います。ちょっと NVIDIA が分かりやすいと思うので、NVIDIA の話をしていきたいんですけども、決算発表があって、市場予想を上回る決算だったんですよね。で、それにもかかわらず、結局、上昇しなかったですよね。ここ、例えば直近2回ぐらいの NVIDIA の決算だと、市場予想を上回る決算が発表されて、ギャップアップで上昇していくっていうようなことがあったわけです。で、今回も市場予想を上回る決算だったんですけども、結局上昇せずにですね、下落、むしろ売り込まれているという状況です。NVIDIA の業績って、市場予想をね、上回っただけあって、非常にいいものなんですよね。トレーディングビューでですね、業績予想の推移って見ることができるんですけども、例えばですけど、で、売上高なんですけども、2024年度の売上高予想っていうのは、前年度の実績値の2倍を超える、売上高予想になってるんですよ。それ以降もですね、増加予想になっていて、2027年の値なんていうのは、2023年の実績値の、約4倍近い予想になってるんですよ。ですから、業績予想自体は非常にいいわけですね。でもそれにもかかわらず売られてしまってるってなぜなのかっていうと、考えられる理由としては、業績予想に対する伸び率っていうものが、期待をですね、若干下回るものになっている可能性があるということですね。ですから、今回この下落の中での要因で、NVIDIA の下落の中の要因として言われているのが、最も楽観的な市場予想を下回ったっていうことが、材料として言われていたりします。最も楽観的な予想を下回ってきたということは、NVIDIA の業績の伸びというものが、人々が思い描いていた伸び率にはちょっと届かないんじゃないかっていうような、そういう懸念が出てきたということですね。で、それによって、今の株価水準というものが割高だというふうに評価されてしまい、利売りがどんどん出ているから、下落しているというふうに考えることができると思います。半導体関連銘柄全体がやっぱ売られてきていてですね、ナスダック100のですね、2023年から2024年の、現在にかけての上昇っていうのは、AI バブルというふうに言われたりもするんですけども、AI バブルがですね、終了し始めている兆しが、最近の相場変動に現れてきているんじゃないかというふうに思うわけですね。ジャクソンホールでのパウエル議長の発言からすると、もう9月にですね、FRB は利下げをすることがほぼ確実というような状況になっているわけですけれども、利下げをするにもかかわらず株価が下落していることについて、なんでだろうかというふうに思う方もいらっしゃると思うんですけど、利下げをするということがですね、もう株価に十分織り込まれてしまっていると、つまり利下げをすることを前提とした株価水準にもうなってしまっているということを考えておく必要がありますね。さらに先ほど NVIDIA で解説したように、高い業績予想に基づいて株価がついていたわけですけれども、その期待が剥がれ落ちてですね、今の株価水準がすでに割高になってしまっている可能性があるということですね。では今後注意しなければいけないことについてこれから解説していきます。この折れ線グラフはですね、実質 GDP 成長率と政策金利、FRB の政策金利ですね、と S&P500 の終値の推移を表しています。直近40年間ぐらいの推移になっているんですけども、注目してほしいのはこの部分ですね。S&P500 が下落している部分が2箇所あるんですけど、この時っていうのは、実質 GDP 成長率がですね、下落し続けた時なんですよ。実質 GDP 成長率が下落してきた時に S&P500 も下落しています。で、その時、金利もですね、FRB は下げ続けたんですね。金利を下げ続けたんですけども、GDP 成長率が下落し続けるような時では、金利を下げ続けてもですね、結局 S&P500 は下落し続けています。2000年代に起きた下落では S&P500 は 50%、高値からですね、最高値から 50% ぐらいの下落になっています。この時は IT バブル崩壊の時なんですよね。次2008年ぐらいの下落なんですけども、これはS&P500 は 60% 近い下落になってるんですけども、これはリーマンショックの時ですよね。で、このように景気後退局面では利下げをしていたとしても、株価は反応せずにですね、普通に売られてしまうということがですね、この2回の事例で
わかります。金曜日に発表された雇用統計は決してその景気後退を強く意識するような内容ではなかったんですけれども、FRB がですね、利下げをしていったとしても、景気後退局面ではですね、結局株価は大きく下落してしまうという可能性を考えておいた方がいいということですね。で、これからですね、ちょっとテクニカルの面からも解説していきたいと思うんですけども、現状ですね、日足のレベルで日々の上下動がどうかっていう話よりも、きっと多くの方は、中期的な観点、数週間から半年ぐらいの間、株価はどうなっていくのかっていうことの方が、おそらく今は興味があるんじゃないかなと思ったりしますので、週足でのですね、解説をしていきたいと思います。ナスダックと日経平均とドル円相場についてお話ししようと思うんですけども、ナスダック100はですね、週足で言うと2024年の4月ぐらいの安値から始まったこの上昇トレンドですね、が、下落してきて、すでにですね、ナスダックの上昇トレンドというのは終了しているわけです。で、終了していてトレンドがない状況なんですよね、現状は。トレンドの定義を満たすような動きには今なっていません。で、トレンドがない動きなので、上昇トレンドが発生する可能性もあるし、下落トレンドも発生する可能性があるというのが週足での現状なんです。では、下落トレンドが発生する場合、どこがポイントになるかというと、直近の主要な安値を割り込んで下落トレンドの定義を満たす必要がありますので、この8月5日の週につけたこの安値ですね、先物でいうと 17,435 ポイントなんですけど、ここを割り込むような下落になってしまうと、週足で下落トレンドが発生してしまいます。こういった形ですね。ですから、17,435 ポイントを割り込むような下落になってしまうと、週足の下落トレンドが発生してしまいますので、下げということに関して言うなら、そのポイントだけ意識して見ていればいいということです。ちなみに、金曜日の終値ですね、から考えると、その 17,435 ポイントまで、あとどのくらいかというと、6% の下落ですね。あと 6% ナスダック100が下落してしまうと、その水準を割り込んでしまい、週足で下落トレンドが発生してしまいます。で、一方ですね、じゃあ上昇トレンドが発生する場合はどうなる必要があるかというと、直近の主要な高値を超えていく必要がありますので、それは8月19日の週につけた高値、この水準ですね。この高値を超えるような上昇になれるかどうかがポイントになります。19,938 ポイントですね。この 19,938 ポイントを超えるような上昇になっていけば、週足の方で上昇トレンドが発生していきます。上昇という観点から考えると、その高値を超えられるかどうかに注目して見ていけばいいということになるわけです。ということは、この上昇トレンドが発生する高値 19,938 ポイントと、下落トレンドが発生する安値 17,435 ポイント。その間、ここからここの間って約2,500ポイントも間があるんですよ。つまり2,500ポイントも幅があるこの間で、どんなに日々上下動したとしても、それによって週足、つまり数週間から半年ぐらいの間のトレンドにつながるような動きにはならないということです。ですから、この2500ポイントの間、日足でですね、日々上下動があったとしても、そこは一喜一憂するポイントではなくて、先ほど申し上げた週足のこの直近の主要な高値を超えるのか、あるいは直近の主要な安値を割り込むのかっていうこの2つのポイントだけを見ていけば、中期的な観点、数週間から半年ぐらいの相場でどちらの方向に動く可能性があるのかっていうことが分かってきます。ですから、この間の2,500ポイントぐらいの上下動は、はっきり言って無視でも大丈夫ということですね。あくまでも日足レベルでの上下動に過ぎないということですね。この2,500ポイントの間でどんなに上下動しても、それはあくまでも日足レベルでのトレンド、日足レベルでの上下動に過ぎないということになります。で、日経の前にドル円相場の話をしておきたいんですけども、ドル円相場はですね、前回の動画で申し上げた通り、この高値を超えると週足で上昇トレンドが発生します。8月12日の週の高値、149円40銭の高値ですね。で、逆にその主要な安値割り込むと、週足で下落トレンドが発生します。下落トレンドと言っても円高トレンドという意味ですね。が発生します。その主要な安値というのが141円68銭ぐらいなんですけども、今非常にそこに接近してきていて、そこを割り込まずに下髭になってますが、結構もうギリギリのレベルですよね。つまり現状では、その直近の主要な安値割り込んで週足で下落トレンドが発生する可能性が高いと言える状況になっています。ということはつまり、円高トレンドがこれから数週間から半年ぐらいの間、円高トレンドが続いていく可能性が今非常に高まっているということになります。で、これはその円高トレンドといっても円キャリートレードの巻き戻しがどんどんこれから起こっていく可能性があるということを示唆していると思うんですね。ということは日経金の話に行くんですけども、日経金先物もですね、日経金先物は金曜の夜に 3.33% のナイトセッションで下落したんですけども、現状日経金先物もナスダック100先物と同様に
トレンドがない状況なんですよ。上昇トレンドが終了して、直近の主要な安値であれば、ここら辺でもいいですし、ここら辺でもいいんですが、それを割り込んだ段階で、週足ではトレンドがない状況になっています。週足でトレンドがない状況なので、どちらが発生するかということになるんですが、直近の主要な安値、ここなんですよね。非常に売り込まれたポイントで、先物で言うと3370円です。ここを割り込むと、週足の方で下落トレンドが発生するんですが、ちょっと距離がありすぎてですね、14% をですね、金曜日のナイトセッションの終値から考えると、あと 14% も下落しないと、この直近の主要な安値を割り込むような変動にならないんです。ただですね、先ほどですね、ドル円の方で解説もしましたし、あとナスダック100先物もですね、週足の下落トレンドが発生するまで、あと 6% ぐらいの下落ですから、そこを考えると、日経平均先物はですね、日経平均先物単体のチャートで、相場の方向性考えるよりも、ナスダック100先物のチャートで日経平均の相場の方向性を考えていった方が無難かなと思いますので、テクニカル上、ちょっとチャート形状からすると、日経平均先物はあと 14% も下落しないと、週足の方で下落トレンドが発生しないことにはなるんですけれども、ナスダック100の方はあと 6% の下落で、下落トレンドが発生することになりますから、ナスダック100先物の方で週足で下落トレンドが発生してしまったらですね、為替の方でもドル円相場で円高トレンドが週足で発生してしまう可能性が高まってますし、ナスダック100先物がですね、週足の方で下落トレンドが発生した際には、日経平均先物もですね、数週間から半年ぐらいのレベルで下落が継続していく可能性の方を考えておいた方がいいというふうに思います。今日の話の重要ポイントとしては、まずは米国の経済がですね、景気後退局面に入るかどうかっていうことを、指標面から非常に注意深く見ていく必要があるということです。もしリセッションに突入してしまったとすると、FRB が利下げをしても株価を持ち上げるほどの効果がない可能性が高いということです。テクニカルの面からは、ナスダック100が8月5日の週につけた安値 17,351 ポイントを割り込んでしまうと、週足の方で下落トレンドが発生してしまいますので、そうなると数週間から半年ぐらいにわたって下落が継続してしまう可能性を考えておく必要があるということですね。NVIDIA はその非常に高い期待のもとで株価がついていたので、ちょっとその期待に届かないんじゃないかという懸念で現在売り込まれていてですね、AI バブルがですね、もう終了してしまった可能性を考えなければいけない局面に来ているということですね。はい、今日の話面白かったというふうに思っていただけた方は、チャンネル登録と高評価の方よろしくお願いいたします。それでは引き続きトレンドしっかり見極めて儲けていきましょう。